悠久の時を感じながらおくつろぎください。星の加護がありますよ。しないユヒ。知り合いか。おう、こちらジージェ。本家のアバランチに協力してた情報屋みたいな人で、こっちがユヒちゃんの手下たち。なるほどね、そうつながったか。ん、何か言った。いやいや、元気そうで何よりだ。シンラが七万貝を潰す計画を立てているって噂を聞いたときは、正直半信半疑だったんだ。地中でユフィたちと別れた後、俺はアバランチの連中に知らせて、知り合いに七万貝から逃げるように伝え回ったが、もっと声を張り上げて脅してもいいから全員に避難を呼びかければよかった。落ちてきたプレートが町を押し潰す光景を今も夢で見る。ユフィもグレン大佐の演説を聞いたみたいだな。ようやく世界中の反神羅グループが一つになる時が来たってわけだ。そしてその中心になるのがウータイだ。俺もその一員として命を懸けるつもりさ。本家アバランチのナヨたちとは一緒にミッドガルから逃亡して、少し前にコスモキャニオンで別れた。生命学の聖地で仕事を探すって言ってたな。ナヨもビリーボーもポルコもかなり落ち込んでたからな。無事だといいな。そうだ、この運命的な再会を祝してちょっと手を貸してもらえないか。道中でかいモンスターに追いかけ回されてね。なんとか振り切ったものの、この通りエンストで動けなくなっちまった。やつはまだそう遠くには行ってないはずだ。探し出して倒してきてくれないか。あげなくもないけど、ただってわけにはいかないんや。報酬は弾むよ。いっしっし、しっかと引き受けた。モンスターの手がかりは。奴は獲物を襲う時以外は地中に潜っている。モーグリーたちの店で扱ってる振動探知機があれば見つけられるだろう。これだな。振動探知機が反応する方向に奴が。俺はとにかく車をモンスター頼むぞ。
行こう。見てて。決めろ。下がって。ピリピリするよ。位置付け。仕上げだ。あ、出るぞ。え、嘘嘘。はい。交代。オイラの番。どっち。あ、出るぞ。うん。さあ。繋いでいくと。このまま決めよう。え、よっと。え、トリュウ。協力していこう。オイラ頑張るよ。ここからだ。え、まだ終わっていない。無理はしない。飛んでけ。バカ。はっ、と。交代。頼める。頑張れるかな。はい。ごめん。回復が必要か。せや。仕上げだ。せや。何。倒れるわけだ。攻めるぞ。仕事だ。なんとかしなきゃ。トリュウ当たれ。いってて。ちょっとオイラの番。決めてきた。決めてきた。持ちこたえなきゃ。ここからだよ。実力だ。恐れ入ったぜ。当然。ジージェはこれからどこ行くの？シンラカンパニーが反シンラ活動の対策に本腰を入れ始めた。だから封鎖地域を越えられるのは今しかない。今のうちにウータイを目指すつもりだ。ユヒはウータイに帰らない。まだ帰らない。帰れない。もっともっと強いマテリアを集めてからじゃないか。そうか。まああんまり無茶はするなよ。今はともかく、これから先にあんたらも阪神が連絡隊とは無関係じゃいられなくなるはず。備えはしっかりな。ああ。
会えてよかった。頑張れよ。